あそこの肉屋いいですね。ねそら並ぶわ。ね並んでんだもんな、いつも。うん。あれがいいよね、キャンベルスープ。缶の。うんうんうん。缶に水入れて、ね、缶の水の分で作ればいいもんね。豚肉こんなうまいとは思わなかった。この豚肉美味しい、すごい。うん。最高の一人焼き。うん。贅沢。贅沢だね。うん。あ、網を2枚合わせても箸じゃなくてああ、網くそうそうそうるくるってできるようそう。に。合わせてね、ペロってね、それやったら楽かも。ついちゃうんだよな、どうしても。これ家帰って洗わなあかんな。油まみれになっちゃった。結構ガンガン使うと油燃えちゃうけどね。ついてるやつ。さすがにスーパーで売ってないような肉を売るだけのことある。いやー、ありますわ。ね。鶏も今度買おう。もう牛肉の方がまあうまいやろな思ってましたけど、ちょっといやカルビとかそれ買ってこうかな。いやー、あそこで肉お土産に買って帰ったら喜ぶちゃいます、ちょっと弱くなってきた。これ2本入れるだけでだいぶ。なかなか着火しねえんだよ、そいつ。煙が出始めた。次は次だな。ええ香りっちゃええ香りなんですけど、ね。どうしてもお寺のそうそう。お寺っ匂いが。ぽくなっちゃうんだよ。トマトの香りするみたいな。火が弱くなったからペースが遅く。鉄剣はなかなか燃えない。そう、定期的に入れんとですね。余熱でいけると思うんだけど。よく見ると杉じゃないのもいっぱいあるんだけどな。倒れてんのこれよく燃えるけど、これだって杉でしょ。多分ね。ね、皮がむけてるだけ。